アタランタのオフェンスになります。さあジェイソン・テリーだ、浮かせたシュートを入れてきました。その2年ここはターンオーバーだった。さあテリーがリバウンド取りきれませんでしたけども、グレイビン・ナイトがボールを取り返しています。さあジェイソン・テリー来ましたね、スリーポイントを沈めてきました。ジェイソン・ファールをもらっています。ただ今シーズンはですね、サクラメント戦でキャリアハイの38ポイントというのも、はい、テリー入れてきました。ジェイソン・テリーで復活をしていますクロッピーです。あっとパスも上手いですね。そうですね、外からロレンナンバーワンになれるというバロンです。ジャバーのですね、記録はもう破れないんじゃないかとですね、言われていたんですけども、これが先ほどのテリーのスリーポイントです。クロフォードです。行きましたね。勇気あるプレーが多いクロフォード、すごく積極的ですね。あったんですか。そうですね、テクニカルも取られました。マーシャルがですね、今の判定に不服で、さすがに3ポイント差です。ここで離されちゃいけませんよ ね、 そうですね。ああ来ましたね、いいところできました。先ほどですね、オフェンスリバウンドを3本ぐらいこう途絶えましたよね。2投決めてきました。ギリギリまで頑張ったアトランタなんですけれども、試合終了。